あいつらいつの間に。先に書かせてもらうぜ。何やってんだてめえ。なあ、俺のも書いといてくれよ。まさかこれは刺激中がこんなの不思議その1。笑うモナリザ。夜中に奥から3つ目のドアを3回ノックすると花子さんが返事してトイレに引きずり込まれる。やめようよ。大丈夫だって。ほら、何にも。信じろ、クリスタ。何を犠牲にしても私はお前を守る。だからこの煙試しが終わったら俺は殺して。私サシャなんですけど。進撃中学校七不思議その2、運命を引き狂うベートーベン。てか、なんでこんなところに鏡が。気のせいだ、気のせいに決まってる。俺は絶対鏡に映った髪の長い女なんか見てね。絶対絶対見てね。エレン。おいちゃん、シャツの背中引っ張んじゃねえよ。伸びちまうだろうが。お前こそ俺のシャツ引っ張んじゃねえよ。様子がおかしい。気をつけろ。ドリブルをする首なし幽霊。小便漏らしてねえだろうな、ガキども。リヴァイさん。進撃中学校七不思議その7。肝試しの最中姿を消した少女は今も自分が幽霊になったことに気づかず、驚かす相手を探して学校をさまよっているという。君には何が見えた。何言ってるんですか。俺は何も見てる。ああ、この味方何すんだ。エレンか。